列車、奪われた蚊が復活し列車が利用できるようになりました。駅から列車に乗ることで他のエリアに移動することができます。お、また列車なんだね。どこか遠くへ。ね、このポスターは指名手配犯か何かな。ほんで、あー、あそこに向かえってやつなのかな。ちょっと情報キャラクターがいるから、そっち先に話聞こうかしら。こっちの方が重力の消耗は少ないんだね。またつなぎのおじさんじゃん。最近は重力嵐もおとなしい。やはりインダストリエの復旧が大きいんだろうな。あ、言われてみれば確かに。低層の方にずっと張り付いたままだった重力嵐群も静かになってきたらしいしな。沈んだ船や貨物をサルベージするチャンス到来ってもんだ。ほう、何この工業地区は、その重力嵐を抑制する何かの役割を担っていくのかな。ボルシー市長、九死の謎、死んだの。いや、これ絶対殺されたでしょ。私はわかるよ。お前だろ殺したの。やっとインダストリエが復旧したってのよね、言うのに。ボルシー市長の急死で政府が大混乱とはな。え、それ本当？これからどうなっちゃうの？普通に考えればまた選挙だろうが、今はこんなご時世、議会投票ですぐに代わりを立てることになるんじゃねえのか。しかし、こう言っちゃ死人に失礼だけど、ボルシーなんていてもいなくても一緒だったからな。まあ誰が代わりになってもそんなもんですよ。ちょっとあれか、ここ行ってみるか、あの列車とこね。よし、ここですよね。はい、ダウンタウンワンダセンタリーアレ方面。まあ乗らないけど。他に情報キャラクター、あー、いるね。あ、サブストーリーもあんじゃん。サイドミッションか。じゃあどうしよう。先にこのチャレンジミッションをやって、今回は終わりにしようかな。うん、あ、嫌なやつ嫌いなやつ。あれ、こんなとこに情報キャラクターいたっけ。いないよね。なんだろう、どうしたん。死ぬん。君、まさか僕が見えるのか。君には僕の存在が見えている。そうなのか。え、見えてますけど、それが何か。何ですか、まげで自分のこと幽霊みたいに。やっと今僕を認識できる人間に出会えた。長い間さまよい続けて、今やっと。君は一体何者なんだ。何者、とりあえずキトゥンって名前で生きてますが。キトゥン君か。そう、まさに僕は幽霊だったんだ。君に会うまでは僕という存在を誰も見ることはなかった。すまない、何を言っているのかわからないだろうな。はい、全くさっぱり、ちっとも何を言われているのか。順を追って説明させてくれ。僕の名はシングラ、科学者だ。僕が実験の最中に起こしてしまった事故、それが全ての原因なんだ。うん、事故の凄まじい衝撃で、僕と、そして多分僕の妻も、
本来の時空間から少しずれた別の空間へと弾き飛ばされてしまったようなんだ。へえ。僕は別の時空間にいて君たちを見つめていることしかできない。もともとこの世界は強い重力場の影響を受けていて、場所によって時間の流れが違うということも関係が。わ、ちょっと。ん、どうかしたかい？あの、ごめんなさい。シングラさん。今一瞬シングラさんが消えたような気がして。私の目の錯覚？今、君と僕は別々の時空が偶然にも重なった不安定な。あ、やっぱり消えた。なるほどね。時空の旅人、あ、はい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 。いたね。前にもいたね。なんか、私が見えるの？みたいな。いたわ。時空の旅人が、複数人いるのね。よし。エナジーゲットレースやっていくかい。うわー、これ飛ぶやつだ。これ飛ぶやつでしょ。あいや、これ難しいぞ。いや、これは難しいですね。しかもまた複雑な。うわー、こっちか。うわー、これはきつい。次、本当はここスライドで行けば早いんだろうなって思いながら、私は。普通に歩いています。これはね。これは無理ですよ、先生。はい。あ、だけどもうちょっとでシルバー行けたんだ。いや、これきついな。これはきついぜ。じゃあ次のチャレンジミッション、俺の大好きなスライドレースじゃん。しかも真下じゃん。異次元って書いてあったけど。出たよ。任せて。任せなさいよ。いいよ、いい感じ、いい感じ。こ
これあんまりジャンプしない方がいいのかな。ジャンプするとさ、ふわーってなる時間がロスになったりしそうだよね。そんなにロスではないか。一周して嘘、マジか。これはロスですね。うわーん、これは迂闊にジャンプしない方がいいのと、ちゃんとジャンプしないとダメなやつと、ちょっと待った、ちょっと前よりだいぶ難しいじゃんこれ。風が、フォースアウトしちゃった。ジャンプだったのかな。うわー、これは悔やまれますね。これはあの後でもう一回やります。これ後でもう一回やります。動画撮ってないところでもう一回やります。これは悔やまれます。さて、お次はここかな。上か。ああ、そう、こういう時にジェム使うからね。胸からね。どうやって出したんだろう。何が起動したの。ごめん、わかんない。おお、どんどん上限は上がっていくね。エナジーゲットレース、好きだね。俺嫌い。なんかさ、こういうアトラクションあるよね。こういう競技って言ったらいいのかな。なんかさ、あの街の至るところをこうジャンプしてさ、ない、あるよね。なんか流行ってるよね。流行ってんのかな。おっと、はい、コースアウト。
これもしかして最後は良かった？けど1分か。よし、どんどん行こう。じゃあこっちかな。はい、バチコン。あ、タコさんいるやん。お、あ、やっぱ抑制してんだ。どういう原理だかわかんねえけど、中和かなんかしてんのかな。フリースタイルグレース、レース系多くない？どこどこどこ。これはひどいよ。もうスライド限定だったらさ、全然余裕なのにさ。何あれ。どこ。あ、終わり。あー、50秒か。あー、頑張ればいけそうじゃない。コツつかめばいけるかもね。さて次、あと2つか。おじさん殺しにかかってるな。おお、いい感じ。さて、ちょっとレース多すぎやん。ここどんだけレース好きなん。何あの矢印、まぐれ下行ってくださいみたいな。次はで、今度上行ってくださいってか。あー、なんかガタガタしてる。おお、早い。お、いいじゃん。簡単なやつじゃん。じゃあラストかな。一瞬飛ぼうぜ。じゃあね、おじさん。よし、ここも設備動かして
何あれ何プロペラ欲しいんあれ。タイムリミット、あ、やっとなんかバトグになったわ。1500が最低ラインね。 OK。 いって、先にあの5号には、もう少しだったね。まあいいでしょう。じゃあだいぶジェム溜まったから、あ、ちょっと待った、これあげでしょ、マンホールでしょ。よし、とりあえずチャレンジミッション終わったし、基本能力上げとこうかな。まあ持続力は上げておきたい、限界までね。回復時間、これ回復時間ってどんだけ早く上がるのかな。体力もちょっと上げとくか。落下速度とかも上げといた方がいいかな。やっぱ基本能力はね重要だと思うんだよね。重力、あ、うん、まあ重力キックは重要。クラブはいらないかな。 あマイクロブラックホール、こんなとこかな。主人公の評判、噂の暴風娘、うん、こんなとこかな。いやけどこうやって見てるとさ、まだまだあれだね、育成はできるんだね。育成というか強化というか。じゃあ次は、次はというか次回はこの情報キャラクターのところ、間違いだよ、情報キャラクターが一人いるので、え、話しかけます。でこっちのサイドミッションやってみましょう。ってことで、今日はこんなところで終わりたいと思います。じゃあ、次回もよろしくお願いします。ありがとうございました。